さあ始まりました教育空間ミラボ第9回をお送りしたいと思います。よろしくお願いします。最近ツイッターをちょっと見てて、この議論もあるんやなっていうのを軽く話したいなと思うんですけど、具体的にどの方かっていうのはちょっと置いといて、なんか音楽をその楽器のその演奏技術がないと音楽は楽しめるのか楽しめないのかみたいな、そういう話が結構そういうホットになりそうな話題ですね。ちょうどそういう議論がなされてて、で僕自身もそのちっちゃい頃に前回その動画の中で話したようにそのエレクトーンを、自分の親と一緒に習ってて、で、バイエルンとかなんかいろいろありました。で結構練習はしてて、正直自分が演奏したいものではないのでモチベーションはあんまり上がらずさほどそんなに練習もせずちょっとやめちゃったっていうところはあるんですけど、自分が演奏したかったのは何なんですか？その当時でいうと多分ゲーム音楽とかなんでしょうね。当時のそうとか多分アニメの音楽とかなんでしょうね。その当時はちょっとあんまり記憶にないんですけど、僕自身音楽とはちょっと待って、これ別の視点からの話になるんですけど、はいその僕サッカーやってるじゃないですか。結局草サッカー、要は社会人サッカーで、言ったら経験者も経験でない人もみんな集まってやるわけなんですよ。である程度上手ければその上手い人はそれなりに楽しい、でも社会人になって初めてボール蹴ったっていう人も下手なりにやっぱそれなりに楽しくみんなボールを蹴っているっていう、だから来るんですもんね。そうところがあって、本人が、楽しめれば別にいいっていうところが、あるじゃないですか。そういうのを聞いてるとその演奏技術があるなしにかかわらず別に本人が楽しめれば、それはそれでいいんじゃないかなという気はしているという話なんですけど、だって本人が楽しいからやってるんですもんね。そうただなんかそこの楽しみ方の世界が変わってくるだけで、その過程じゃないな、それは結論なだけで、ね、別に面白いと思うのにな、やればいいじゃんと思いますけど。そうで何喋ってんねんなんか、まずはその自分が楽しめるかどうかっていうところが結構ね、ポイントにはなってくるのかもしれないよね。なんか僕も一つ経験あるのが、昔その子供の頃にある程度うまくプレーできてた、これはサッカーの話なんですけどプレーできてて、でブランクが空いて、で社会人になってからやり始めると前の記憶が残ってて、その自分がうまくプレーした時の記憶が残ってて、でそれが再現できると思ってるけど、体がついてこないっていうフラストレーションは確かに感じたことがあったけど、だからなんかその技術がうまくないと楽しめないっていう人もいれば、そうでない人もいるっていうところで、だからなんかもうそこはもう楽しみたい人は楽しめばいいし、楽しめない人はもっと頑張って技術練習すればいいっていうだけの話なんだろうなと、こう外で見ながら思ってたという話。西村さん的にはその技術があってもなくても楽しめる方、そういう人、そういうキャラクター多分技術を追い求める人、技術を追い求める人。でも入りは絶対面白そうだからっていうのでいろいろやるっていうのはもちろんありますね。でそこの入ったところで面白く遊んでるっていうのももちろんありますけど、やっぱりなんかこう突き詰めていく中でもっと見えていく世界っていうのはもちろん経験してるんで、抽象的な話しかしてないですけど、それの良さは分かる、けどだからといってなんかすごい僕が技術を身につけてるものがあったとして、それの初心者の人が楽しそうやなって言った時に
いいじゃんとしか思わなくて、はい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 、もしかしたら僕はちゃっちゃ入れるかもしれないですけどね、うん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 、こういうの言わんかここに気づきがあったりとか、うんうんうん、ちょっとこの技術ができるようになったりしたら、もっと見える世界変わるよっていうのは、どう伝えるかなあなるほど、ね、っていう意味のその技術が身についたら楽しさの質が変わるっていうのは思いますけど、でもなんか今の話って一般論なんで、技術がなくても入りか何でしたっけ、何と何が楽しめるって言ってましたっけ。技術があるから楽しめるのか、技術がなくても楽しめるのかみたいな、それもどっちも正解ですよ、視点が違うだけで。そうよね。そうそう、だからそこは別になんかお互いをこう解き伏せるとかそういうのはもう必要なくて、まあそうですね、本当にそう思いますよ。エレクトーンっていうその鍵盤をこう叩く技術っていうのは、まあ、そんなにないけど、やっぱりその音のパーツを組み合わせて、いわゆる DTM、デスクトップミュージックっていうのでパーツを組み合わせてそれっぽい音楽ができた時はすげえやっぱ楽しいし、なんかやっぱできた時に人に聞かせてうおって思ってもらえると、ちょっともっともう一回やってみようかみたいな感じにもなるから、なんかとりあえず自分なりのね楽しみ方で楽しめる。でそれが何回もこうサイクル、いいサイクルが作った見せた喜ばれたみたいな、そういうサイクルっていうのがまあぐるぐる回ると、それはそれでなんかまあそれはまあある意味趣味としてなのかもしれないけど、そうですね、まあ、いいなんだろう、ライフが送れるんじゃないか、いいライフが送れるんじゃないかまたいいライフが送れる、いい楽しいなんかね時間が過ごせるんじゃないか。人生楽しくなりますよね。そうなんですよ。何が人生楽しいですか今人生何が楽しいか。でも結局今自分がその、まあ、このラタトーンやってもしかしたらこの先自分作曲できるようになるかもなっていう道筋がちょっと見えているところ。だから確かにね、複雑な曲になるとやっぱちょっと難しいですもんね。でも僕らあれですよね、作曲のいろはみたいな本、僕らというかこの間読んでましたけど、もう全然わかるわって感じでしたよね。そうですね。そうだからこのラタトーンっていうかね、プロジェクト始まった時は何のこっちゃ。そうだから結局なんか本も読んでて理解する、なんだろうな、言葉はまあまあ入ってきます、説明受けて入ってきます、けど入ってくんのと理解するのがちょっと隔たりが、体験ね、知ってると理解はまた違いますからね。そう、体験して体感してそういうことかっていうところに行くまでのその結構ハードルが、腹落ちする体験と頭の整理とっていう。そういやそうですよね。だから、そういうの実際にやっぱああいう教科書とかがで参考書とかがこうそこから音が出てくれると多分一番いいんですけど、それ作ったらそれがラタトーンですそれはまさしくラタトーンになりますね。なんかそういうのを今こういう形にしてるなと思うんですよね。大人に振るんだったらもうちょいテキストチックになるのかもしれないですけど、そう音がね、理論を音で聞けるってむっちゃいいですよね。そう染みますもん、この響きかみたいな。言葉で言われてても落ち着く音だよとか言うんですよ。何の音やねんみたいな。実際よくあるのがそのね本に CD がとかその MP3 のデータをダウンロードして聞いてくださいって言われて2の3のこの音を聞いてくださいってやらないじゃないですか基本。何やそれって若干面倒くさいからね、そこに行くまでのいや本気でやりたい人は聞いてるのかもしれないけど、ちょっとかじりたい程度だと、なかなかそこに
踏み込む音を聞きに行くまでのそのねハードルがちょっとあったと。本当はここであれしないといけないですね。じゃーんじゃーんじゃーんを鳴らしてほら分かったでしょって。あ、まあ、前回の僕でもやりましたからねそれをね見てないからバレでしょって。今そのラタトーンの話をちょっとしてたんですけど、スターターセットの中にまあこういう交換音シートっていうのが入ってて、でこれ結構子供さんまあ叩くと面白い音が出るっていうので結構一番これが子供の中では一番人気な感じのシートになってると。でまあもうすでにご存知の方もおられると思うんですけどまあ、こんな感じでいろんな効果音が鳴るっていうシートなんですけど、これ多分今お手元にあるお客様のお子様とかは、まあ、いただいた動画とかを見てると、もう適当にわーっと鳴らしてもうわーってこの笑い声が鳴ると周りの兄弟たちがみんな大笑いするみたいな、そういう遊び方をしてたりはするんですけど、もう少しこれをまだちょっとちっちゃい年齢のお子様になるとまだ難しいかもしれないですけど、もう少しこの後どんどん年を重ねるごとにもう少しまあ、応用的な遊び方ができるかなって思って、で、まあ、例えばこの2つのまあこれねよく聞いたことある。歌い出さないですか歌いはしないですけどそうなんかこんな感じでねある一定のリズムで叩くとなんかそれっぽい音楽のまあ、リズムが刻めますよっていう形で、例えばこれ2人でやろうとするとこれ1人がこのリズムをまあ刻んでいる間に別の人が例えばいきますよ。まあこんな感じでリズム2人でやってリズムを合わせてなんかちょっとした、まあ、ドラムセッション的な感じの遊び方もできるというところがあります。音ありますね。でまあここの例えばこのイオーポンの音もこのままっていう風に叩くのもいいし、ちょっとリズム的に変化を加えようとするとさっきみたいなこんな形でトントンタンの形でやるとするとみたいな感じでその叩くタイミングっていうのをこう小刻みにしたりとか叩いて休むとかっていうそのリズムの変化で聞こえ方が変わるっていうところ、まあ、そういう遊び方もできますよというところを今日はちょっとお伝えしたかったと思いました。はい。本当に言うとねこれちょっともう少し何台かあればいい感じのセッションができると思うんですけど、はい、動画にしましょう。そうですね動画に。でまあこのリズムを変えるとまあ音楽のその雰囲気も変わるっていうところだからさっきひたすら一人でリズム刻んでたんですね。そうでちょっとまあリズムの話が出たので、前にイベントでちょっとワークショップでやった時のこのシートがあるんですよね。よいしょ。まあ、これも1234って言って、まあ、一つのまあ小節っていうか、まあ、一つのボックス箱の中に何個音が入るかみたいなそういう小節っていうのがまあありますけど、まあ、これが1小節がまあ12344回叩くっていうので、まあ、4分の4拍子の、まあ、これシートになってるんですけど、例えばこれ、まあ、猫のところが音が鳴ってここは音が鳴らないっていう形なんですけど、まあ、これがだから1回音を鳴らして3回休むみたいなリズムの場合だと
っていう感じですね。で次に2回叩いて2回休むってなるとどうかっていうとこんな感じですよね。でこの叩いて休むっていうこの感覚をいろいろパターンを組み合わせるとリズムパターンっていうのができますよっていうのが、これが応用なんですけど、これは叩いて休んで叩いて休んで休んで叩いて叩いてこんな感じで、いろんな叩く休むの、変化を加えると、いろんなリズムが作れますっていう。これかなり応用ですけどね、これ全部。そうか、これドラムでやったらそういうリズム刻めるのか。そうそう、ドラムのなんかね、結局ドラム譜っていうのがあって叩くとこと休むとこっていうのが一応書かれてて、でそれが例えばそのアフリカのジャンベとかっていう木の、木になんかあれはなんだろう、牛か何かの皮を張ったような太鼓なんですけど、それ叩く時もこう右手で叩く、左手休む、叩く休む、叩く休む、叩く叩く休むみたいな、そういうのがあるんですよ。いやそこは分かったんですけど、例えがいきなりジャンベですちょっとなんでちょっと切り口ちょっと斬新すぎません普通のなんか普通って言ったらちょっとあれですけど、僕今初めて聞きました。初めて聞きました。あ、そうか、皆さんジャンベって知らんのか。あ、そうか。ディジュリドっていうのもありますディジュリドは僕むっちゃ聞いてるんですよ。むっちゃ聞いてます。そうなんでかって言ったら演奏者だからそうなんこのブブゼラとか言ってましたけど、ディジュリドを僕やってたので、そこで絶対横にあるのがジャンベなので、ごめんなさい、そこでジャンベが出てきましたちょっと待ってくれ。そう後でジャンベのドラム貼っときます。ドラムとジャンベを貼っといてください。ドラムとジャンベと、ディジュリドを貼っといてください。わかります。こんなわからへんそう大丈夫かな。なかなか面白い。そうこんな感じで、リズムっていうのはそういうふうにして出来上がっているっていうところですよね。でそのリズムっていう意味ではこういうお使いありさんっていう、こういうシート、これもちょっとリズムを感じられるようなそのシートの作りになってて、で例えばこれだとお使いありさんのこの大きい丸とちっちゃい丸っていうのがあるんですけど、これは大きい丸の方にちょっと強めにタッチしてあげるっていうところ、視覚的に表していると。だから例えばこれだとこの大きい丸のところをこうちょっと強めに叩いてあげて軽く叩く、強く軽くっていう形になるんですけど、これを実際に演奏するとなるといきますよ。こんな感じで、強いところを大きいところを強く叩いて、ちっちゃいところを弱く叩く。これが楽譜的には普天四分音符って言って、ちょっと長めの四分音符よりもちょっと長めの音と、あれは八分音符かな、でちょっとちっちゃい目の短い音っていうのの組み合わせで、実際の楽譜ができてるんですけど、それを視覚的に表した時にこうタッタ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 っていうような、リズムが、目で見ても感じられるし、実際に叩いてもそういう音になる、そういう音楽になるっていうところがこのシートから感じてもらえればいいなと、嬉しいなっていうところがあって、作っています。でそれがないと僕弾きづらいですね。これがないと弾きづらい。そうタッカタッカとかタッタタッタっていうのが普通には弾きづらいから、これでやっと分かるかな。そうですね。だからやっぱりお使いありさんなので、こうなんかね、音楽的にはアリさんたちがウキウキワクワクした感じでこうお買い物なのか食べ物探しに行くのか分かんないですけど、なんかそういうところを表現しているのかなというところが、この音が跳ねる感じで表現されて
いるのかなっていうのをアーリさんとアーリさんがこうずんこう頭立ってるってことですかね、そうこれがだから頭立ってそうこれが単なりこのタッカタッカじゃなくて普通に弾くとあんまり強弱のないのべーっとしたなんかストーリー性がちょっと若干なんか乏しいというかそんな聞こえ方になりますね。楽しそう。そうそうこっちの方がなんかウキウキしますよね感じ的にね。だから音楽、そういうところにもね表現の幅が広がっているというところがなかなか面白いところですね。他にもだからおつかれさん以外に、こういうリズム風っていうと友達参加、おつかいありさん、お話しゆびさん、かわいいかくれんぼ、小鳥の歌、カタツムリ、桃太郎をセットにしてますね。8ですね、全部で8種類ぐらいのそういうリズムを視覚的に表したシートっていうのがあるので、またぜひヤタトのサイトなりあと Amazon の楽天の方を見ていただけるとまたコメント欄というか概要欄にも URL も貼ってますのでまたよろしくお願いします。はい、ちょっとお客さんの方からラタトーンを、購入されようと、検討されている方がおられて、ラタトーンを使うと何がいいんですかっていう楽器じゃなくてラタトーンは、何がいいんですかみたいな話があって、で僕としての回答は回答させていただいたのは、ラタトーン自体は普通の楽器と違って演奏する技術指使いであったりとかあと口の空気の、入れ具合、具合とかもそういう技術は一旦ちょっと横に置いといてまずは簡単に弾けて簡単に音が出るので音に集中することができますよっていうところをいつもお答えさせてもらってますと、結局やっぱり演奏技術の方がやっぱり最初できないことをできるようにするためにはかなりの技術が練習っていうのが必要なんですけど、練習指使いの方とか、息遣いの方に集中、気が行き過ぎて音自体にあまり集中できにくいんじゃないかなというところが、課題としてあってで課題として考えててで、小さな子供のうちは感覚機能もまだこれから発達するっていう段階なので耳から聞くっていう体験をいっぱいする方が音を、理解しやすくなるんじゃないかなっていうところがあります。でこれはちょっとまだ別の話になるんですけど例えば英語とかもちっちゃい子供の頃から英語環境で英語を聞くともう発音がネイティブレベルになるっていうのがよくあるじゃないですか。あれってやっぱり耳からちゃんと音を聞い取ってでそれを再現できてるっていうそういう状況がそういう子供を作ってるんだなっていうのがあるんですけどそれと似たような話かなというふうに思ってはいます。だからちっちゃいまだ神経系というか感覚機能まだ未発達な状態でそういった音例えば和音3つの音が一気になってくるようなああいう音をこういっぱい浴びることでそれを理解する感覚機能が発達するんじゃないかなというふうに、思っているのでまずは聞くところから始めませんかというふうな話をさせていただいてますと。そうですね、いろんな、論文文献読んでてもそういったところは割ともう理論としてそうだっていうところと観測値としてそうだっていうところが出てますもんね、音から入って音を聞く中で子どもたちは何を感じるのかとか脳がどう感じるのかっていったところが、結局成長につながる、で確かに指使い
っていうのは運動の神経とかが発達しながらそれが脳に作用していくっていうところもありますけど、耳を傾けて音を聞いてっていうところは全然違う、それは結構すごい強み、だから自分が好きな曲でも何でも演奏した達成感とかそれでどういう風な音が鳴ってるのってこう耳を傾ける瞬間、そこがすごいんですよね、そうそうそう、聞きたい音がすぐ聞けるっていうところもありますしね、さっき一番、最初の方に言ったようなその言葉で言われてもわからないっていうところが、実際に聞いてわかるっていう、実際に聞けるっていうところがすごいいいところかなっていうふうには、思っておりますので、おすすめしているところですね。じゃあ前回できなかったラタトンクイズは今日やらせていただきます。で、今日はちょっといつもと違って、ここにカードが4枚あるのでこれを今から鳴らすんで一つだけ仲間外れの音を探してもらうっていうところで、これ4枚全部今からちょっと音鳴らすと聞こえるかな。この4枚4つの音を鳴らしますと。で仲間外れをそう一回これカード見せようか。これ一回カード見せてでこれ鳴らしていこうか。これを今から裏返してシャッフルするのでどれが仲間外れのカードかというのを当てていただきたいと思います。一回画面からフレームアウトしますよ。今こうした方がいいかな。で今からカードシャッフルしたのでこの中から右から順に引いていくので1番2番3番4番のうちどれが仲間外れかをちょっと当ててみてください。いきます。次いきます。いきます。いきます。この中で1番2番3番4番どのカードが仲間外れかを当ててみてください。これが分かったら1個ステップアップですね。1個ステップアップです。ということで、今週の耳ラボをここで終わりたいと思います。ではまたカードの番号どれが仲間外れかが分かったらコメント欄にでも Twitter でも Facebook でもインスタでも、書いてしてもらえれば嬉しいです。では今日はここまで、ありがとうございました。ありがとうございました。ではまた。